ぷーちゃん、はいはい、あずきちゃん、ほら。この間よりマシかな。綺麗にできとるやん。よいしょ。小豆用の新しい椅子です。チアワンに似てるやつですが、はい、全然違うものです。穴掘りしてます。すごい。
本日は豚です。ステーキでいきたいと思います。はい。風子さんの晩ご飯。手の込んでるわ。そう。うまい子出てきたかな。これこっちにちょっと持ってこるから。これこの上に乗せても大丈夫？うん。よいしょ。ジャイアントできたよ。あ、プーちゃんの見て、プーちゃんのこれ、プーちゃんの冷ましたよ。かわいいプーちゃん。最近もうすぐ諦めがいいっていうかついた。うん。ついたやん。頑張れー。頑張れー。あ、ごめん、消えてもた。いや大丈夫大丈夫。ね、ちょっと寒いもんね、ここもね。ちょっと風吹いてきたね。いい感じやわでも。あ、私もちょっと。あ、頑張れー、頑張れー。あ、今日はちょっとお月さん出てないか。お月さん今日は出てないね。夜になりました。今日はちょっとお月さんが出てないですね。あれは一番星かな。涼しくなってきました。ワンコちゃんがいますね。うん。歌丸さんが頑張って火をつけてくれています。あ、ついたついたついた。ついたわ。ありがとう歌丸さん。いえいえいつ。もありがとうございます。と
はようございます。朝の、7時半過ぎです。朝食ですが、プーコさんが作っていただいた朝食をご紹介になります。はい、美味しそうです。あ、お皿もう一個忘れてきたな。プーさん、プーって書いてあるこれ。よいしょ。はいはい。ムーミンシリーズです。かわいいね。これすごい大きいよ。これめっちゃ大きいね。ほら、こんなでかいの。ダボっとしてて楽そうです。はい。ありがとう。ご飯も終わって、散歩も終わって、はい。トマト。トマト食べてま食べとき。す。おいしい、もう一個、はい。あー、おいしい、おいしい、おいしいね。おいしい。お子さんからデザートみたいなのをいただきました。ボッカホワイトプディングというやつです。はい、こちらにもあります。ちょっと食べてみようか。はい。昔食べた氷のお菓子みたいなですが、中身はおいしい。うん、いや、すごい美味しいわ。いただきます。一周完了です。今日行けんか。もう来てくれてんのに。ちょっと怖いけど。怖くないよな。ちょっと行きたい。